長い間待たされていたニューエンジンがやっと着きました。マーキュリーのツースト75馬力から、スズキのフォースト60馬力に換装です。悩みましたが、後々のメンテナンスを考えて、国産メーカーにしました。ついでにエレキもモーターガイドのツアープロに換装しましたが、つけた直後にモーターガイドの消滅がアナウンスされたのがショッキングでしたね。しょうがないので大事に使っていこうと思います。エンジンの鳴らし運転を兼ねて、近所の荒川へ釣りもしようと思っていたのですが、魚探を忘れてしまったので、ランチングとエレキの調整、あとは荒川クルージングとなりました。荒川でのランチングです。
履歴の調整をします。ニューツアクロはステアリングワイヤー式なので、ワイヤーの遊びを調整してやらないと、カクカク動いてスポットロックしてくれません。自分のもその症状が出ているので、これで治ると良いのですが、なんとか大丈夫そうです。